最初ヒレを取って、すごい怒らしいんで、そういうものなのかなって思いますけど、そうじゃないんですね。ここが口を。フグ、さばくのって大変なもんなんですか？大変、まあ時間がかかるんで、外のトゲを取ったり。ちなみにトラフグっていうのは皮とかにも毒があってですね。皮にはないですね。ないですか？はい。使う場合とかもあったりするんですか？は、鉄皮って言ってボイルしてゼラチン状になるんで、それを刺身に盛ったりとか。肝ですね。結構トラフグって使えるとこ多かったりするんですか？もう内臓以外はほとんど使います。内臓と血と目は毒がある。この部分、その部分ですか？これは白子。白子、これが一番美味しい。その毒がある部分っていうのは、普通のゴミ捨てではダメみたいな感じですか？そうです、そうです。鍵がついたものじゃないと捨てられない。で、普通のゴミ処理の方じゃダメみたいな感じ？そうです、もう市場に捨てるような感じ。あ、市場に持っていく。はい。ちょっと手間かかる。そうなんですね。粘膜も全部もう取り除かんとダメなんで、それにももう何があるかわからんので、一番
手がかかる。なるほど。やっぱりそのフグの免許を持たれてると、はい、まあ、例えばそっくりなフグとかいるじゃないですか、はいはいはい、そういうのもやっぱり見分けがついたりする、まあ、ですね。あ、料理屋さんとかで。この、なんですかね、色の部分というか、模様とかも剥いでいく感じなんですね。いうか、もうここのトゲがあるんで、はい、トゲを全部取っていかんと、ボイルしても口に触るんで、それで。今の白の部分ってことですか？あ、もうこのトゲ。あ、表面に。そうそうそう。針のような、サメ肌とか。すぐ包丁がやられるんで、結構硬いですか？硬い、うん、そうだな、硬いんだろうな。
フグの免許取るのにあたって結構やっぱりいろいろ修行しながら知識を得るとか、まあいろいろフグの免許を取る免許を取る資格、はい、と受ける資格っていうか、はい、調理師を取って、はい、どっかでフグの、そうですね、フグの免許を持っとる人の下で働かないと、あ、そう、実務経験みたいなのがそうあって、まあその師匠の方からいろいろ教わってっていう感じですかね。それを証明してくれるところがないと、あ、じゃあその受ける資格がない。フグの免許を持ってる人の推薦じゃないですか。そういうのがないと無理なんです。免許取ってどれぐらいなんですか。どれぐらい、僕が26、7ぐらいだから。もう25年近く。なるほど。
これで大体何人前ぐらいですか。これで1匹で大体4人前の刺身が、はい、こちらもこれさも4人前ぐらいの、これは鍋の方になるんですか。鍋になると何人、これだと何人前ぐらいの、これでも2人前ぐらいしかない。1匹が刺身で1匹が鍋と唐揚げ、あのような形。予約しないと結構やっぱ時間かかりますよね。そう、かかるよ。大体そのセット4人前になると出来上がるまでというか、まあその下処理含めて1時間ぐらいは、1時間は十分かかります、ね、本当は1日寝かした方がいいんだけどあの、あ、冷蔵すごい縮むんで、あ、身が多分まだ生きてるんで、うん、まだ生きてる。叩いたらだいぶ縮むと思う。これぐらい。そうだ。だいぶ縮む。あ、そうですか。縮んだ状態でしないと、はい、あの身が引き締まらん。縮んでなかったら結構もう柔らかすぎてみたいな。そう歯ごたえがない。一番外の皮と中という感じで、これが一番外の、そうやな、外側の、うん、この皮、この皮なんですね。で、その次が中に粘膜としてひっついている皮、第二の皮で、はいはいはい、これが身に一番近い。この皮ですね。あ、内側の、うん、はい、それを、刺しですね。だから出来上がその処理してる時は全然わかんないですけど、はいはいはい、出来上がったらなんとなくその、はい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 、どういう流れを見よったら、そうですね、どういう部位というかものなのかっていうのが理解できますね。
い、お待ちしました。これで2人前、2人前です。でもそのフグ料理というか、まあこういうちょっと手間かかるのってのは昼間はちょっとやっぱりいいですよね。ああ、昼はしてないです ね、もう前の日から仕込んどかんといけないですね。ここのとこランチはちょっとお休みみたいな。そうです、そうです、ね、ここは夜が忘年会シーズンとかで、昼の魚屋がちょっとバタバタなんで、毎年こんな感じです。11月ぐらいから12月にかけて、お歳暮の あのサワラを注文されたりとかして、魚屋さんにちょっとそっちに時間を取られる。
とうございました。いえ、こちらこそ。ありがとうございます。フグの調理の様子を見させてもらったんですけど、はい、なかなかあの、まあね、テレビとかでよく見たりするんですけど、こうやって間近に見ることがなかったんで、はい、ですね、ちょっと結構真剣に 見られてました。はい、なんか2人とも無口で。そうですね。分からない部分は結構あったんで、本当にあの、まあ、なんですかね、もう最初見て、なんかどんな感じなんかなって、そこからなんか2匹目を調理してきて、してるときに大体なんか内容が分かってて、なんか結構見応えが面白いなと思うんですけど、はい、いえいえ、こちらこそ。フグは通常のメニューなくて、なんかその予約みたいな感じなんですか？予約くだされば、2日ないし3日前に、予約もらえれば全然ご用意できます、ね。フグのテッサテッチリ、唐揚げ、雑炊がついて、飲み物込みで1万円プラス税込み、あ、税別ですね。で、テッサがなくて刺身の盛り合わせと、唐揚げ、てっちり、あと雑炊で8500円の消費税です。以上ですね。まあ、はい、この場合はあれですかね、予約の場合はお店に電話か。そうですね、電話いただければ対応できると思います。インスタグラムからでもよかった？あ、大丈夫です。あ、大丈夫ですか？はい、もうちゃんと確認するようにします。はい、今でしたか？いや、してますよ、してます。結構ランチの方がメインで見てたんで。あ、なるほど、わ、はい、かりました。はい、じゃあちょっと大丈夫です。はい、はい、お願いします。お願いします。はい。